今日はですね、私がもう7年ぐらいかな前ぐらいに数秘鑑定士っていう、資格を取って、まあ、生年月日と生まれた時の名前からいろいろなことを数からね読み取っていくっていうことを、まあ、もともと私も初めは鑑定してもらって、それですごく心が楽というかすごく生きやすくなったので、あ、これはいろんな人に知ってもらいたいなと思ってその資格取りました。でもう7年ぐらい8年ぐらいやってるんですけど、もう最近はそうですね、特にまたそのやっぱり何年もやっていく上で私の数秘への捉え方とかも変わってきたりとかして、まず初めに、まあ、その話は後でするとしてまず初めに数秘術知らない方もいると思うんで、簡単な自分の魂の計算方法をちょっとお教えするので計算してもらっていいですか。で、生年月日から計算するんですけど、西暦で1900何十何年何月何日っていうのを全部一桁になるまでちょっと足してもらっていいですか。で最後にゾロ目になった人、11、22、33になった人は、あ、私ちょっとゾロ目なんだっていうこともちょっと意識しながら、とりあえずでも一桁になるまで足してください。計算してる方一回ここ一時停止で止めてもらって、あ、今インスタライブだったこれ YouTube にも上げるので YouTube の方は一旦停止して、はい、計算してください。じゃあ早速ですが、一番の人から説明していきますね、簡単に。じゃあ生年月日を足したら1だったという人はもうこんな感じ、もう太陽、みんなのリーダー、もう1番は男性性のエネルギーなんですね。なので結構もう自分で決めたいみたいな、うん、我先に行くみたいな感じで、自分軸も割とあるタイプ、自分の意見というか信念というか、うん、そんなタイプですかね。結構自営業の人も多いですよ。そうね、あとはそう活発だったりとか、うん、あとせっかちな人も多いみたいですねじゃ次2番、魂2番の人はこんなイメージ。もう2番はね、女性性のエネルギーですね。受け入れるとか調和とか、なんか川の流れみたいな私の中ではイメージで、優しさとか人と人との潤滑油的な、なんかそんな雰囲気もあるし、やっぱ見た目も優しそうというか女性っぽい感じ、うん、あ、この人といると安らぐなみたいな、うん、でこの方は割と自己主張よりも、人のサポートタイプを好む傾向はあるかな、うん、次3番の人、3の人はもう子供ですねもうこの人がいるだけでなんかパーって周りが明るくなって、なんかどうでもいいかみたいな、なんかお気楽さんなので、なんかねこの人といると気が楽になるっていうか、うん、楽しいんですよとにかく、うん、でモテるタイプも多いですね、男女ともに、うん、やっぱなんていう、花があるっていうかね、うん、そんな感じで。4番の人、次4番の方はなんていうのかな、安定、なんかどっしりでね、まあ、真面目な方が多いですね。で安心を好むタイプですかね。だからその突拍子もない行動とかってあんまりしない感じ、私みたいに、はい、そう。でもこの人といるとなんか安心するっていう感じかな、うん、頼りがいがあるというかそんな感じで。次5番、5番はもう自由ですね。もう背中に羽が生えているくらいなので、
もう一つの場所にとどまれない、とどまりたくない、新しい世界を見に行きたいみたいな、そんな感じ。これは私もこうです。はい、そのままでしょ。で次6、6の人は割と家庭的なエネルギーなんですよ。6って愛のテーマが母の愛っていう感じなので、すごく責任感が強い方も多くて、なんか人のためにとか、この世界がもっと良くなるためにとか、なんかそういうボランティア精神だったりとか、そういう方が多いかな。この方もね、すごく優しいエネルギー、あったかい感じの人です。で次、魂7の人。7の人は一言で言ったらマイワールドで全開で言ってくださいって感じ。あの、人と一緒じゃなくていいっていうのがこの7番っていう、数のテーマでもあるというか、7ってやっぱ独特なんですよね。その人の世界観だったり、割と一人っていうテーマも持ち合わせてるので、なんかその集団よりも一人を好む、一人で遊べる、楽しめる人というか、で好きなことにはもうすごく熱中するっていう、でね、結構精神性を大事にする人ですね。割とスピリチュアルなナンバーです。私もね、魂は5なんですけど、あの数秘のチャート表の中に7があるので、主要なところに私もこの性質結構強く持ってます。ぴったしでしょう私もすごいね、ストイックなんですよ、好きな分野には。で次8、魂8の人はこの方はね、割とお山の対象タイプですかね。もう見ての通りパワーみたいななんかどっかで聞いたことある。私最近中山きんに君好きでどっちなんだいっていうのがめっちゃ好きで、よく使ってるんですけど、はいそう、まあ、それはいいとして、あのこの方はね、割とね、この冠被ってぐらいですからね、あの割となんか人からもこの人強そうって思われるっていうか、なんか社長タイプですね。なんか組織とかまとめるの得意、すごく、それだけのエネルギーがある。あと8はお金のエネルギーも意味するので、あの現実世界、物質世界での豊かさもこの方は、すごく求めるというか、あの得意、得るのが、ね、8って横にしたら無限大っていうエネルギーですからね。なんかいいですよね。どのナンバーもいい悪いってないんですけどね、数って。ほんとそれぞれ一つ一つ要素が違うだけで、もう全部宇宙からの恵みなので、って私は思ってます。で最後はね、9、9の魂さんはもうレッドゴーの人なんです ね。ここが地球でしょう。でこのカラフルな玉の、これ一応1から8までの魂の要素を全部持っている人っていうイメージで書いたんですけど、この方は割ともともとその魂レベルが成熟してる方が多くて、いろんななんか転生を繰り返して、もう今世は指導する側に来てるっていう感じかな。皆さんの気づきとか魂の成長を、なんだろう、諭すじゃないけど、そういう活動を する方が多いかも。なのでカウンセラーさんが多いですかね。そんな感じで、11の人、足した数が11の人は、とにかくその方はね、もう直感の人なの でめちゃくちゃ繊細なので、すごくやっぱアートとかそういう分野、自分を表現するっていうことにすごく長けてるかな。でめちゃめちゃ繊細さんですので、結構やっぱ芸能人とかにも多いかも。やっぱそういう時代を先行く人というか、カリスマ性もすごくあるので、そんな感じで。22の人はこの人はもう現実世界での成功を得意とするというか、めちゃくちゃ有能な
感じですかね。もう22で22が2つくっついてるので、うん、でプラス足したら4でしょ。なのでもう2も受け入れるとか、うん、人とのつながりとか受け入れながらも、なんかそういうところから情報をゲットして、で読んで作り出すっていう、なんかそんなイメージかな、はい。で33の人はあんまりいないんですけど、まれにいるんですよ。33の人はね、もう宇宙人です、はい。なんかもう地球の常識あまり通じないというか、だけど本人はそれが何も変とも思ってなくて、もうそれが自分の普通っていうか。で33の人も割ともう人類愛みたいな、うん、なので教師のナンバーというか、うん、なんか実際に先生されてる方もね、何人か見たことありますね、うん、そんな感じ、はい。以上が一応あの数秘術から見る自分の魂の土台となる部分のエネルギーの説明でした。なんだけどその他にも生まれ日とか名前からとかもいろいろ読み取っていくので、その魂のその数だけが自分の全てじゃないっていうのは私はすごく言いたくて、うん、なんかいろんな要素がくっついて今自分っていうものが存在してるんだよっていう感じですかね。でそのじゃあ私前にね、私この魂なんかしっくりきませんっていうか、ちょっと例えばじゃああなたリーダータイプですよ1なんでってあの言った時に、いや私全然そんなタイプじゃないし、むしろそれ嫌なんですみたいな、私6とかがいいんですみたいななんかそういう方がね、まあ、いたんですけど、あのいやいいんですよ好みなんでいいんですけど、なんだろうな、私は思うに、そのそういういろんなジャンルの鑑定あるじゃないですか、数秘だけじゃなくて占星術だったり四柱推命だったりいろんなツールがあると思うんですけど、うーん、でもね、本当にこの地球を楽しむために、地球でもともとワンネスだったので、私たちってワンネスって何でもある世界なんですね。何でもできるし何でもあるし、他ととの他隣の人というか隣の魂との違いがなくて、みんな愛がベースのすごい平和な世界にもともといて、そこから地球っていう不自由な場所にみんな行きたくて、それを体験したくて降りてきてるんですね。わざわざその自分の生まれてくる前にキャラクターってものを設定するんですけど、今回は私はこの個性を自分のデータ DNA に入れて、これを使って地球を楽しむ。だから例えばさっきの人のように、私リーダータイプでもないし、そういう前に出ることが嫌なんですって、自分の脳みそがそう言ったとしても、魂は割とそれを本当は望んでるっていうか、それをできないとかやれないっていうのも人間としての楽しみの一つなんですね。苦手とか、うん、なんかなんだろう、そう、楽しみの一つなんで、自分的にはすごくわーって感じだけど、魂は喜んでるっていうか本当はだけど、本当に自分のその苦手っていうのが、例えば何かの思い込みだったりとかして過去に恥ずかしい思いをしたとか、だけどその部分が例えば外れて、本当の自分の魂の望みというか心ですね、うん、に聞き始めると、意外に自分のリーダー気質が出てきたりするんですよね。うん、本当不思議なんですけど、うん、私も前はすごく自分では行動力がなくて、まず海外なんて怖くて行けないっていう刷り込みがあったから、危ないし英語喋れないし、だけどやっぱ自分のハートに
聞いていくと、あ、ちょっとした好奇心とか、あ、やってみたいみたいな、やっぱそれって本当の心の奥底では自分のそのなんていうのか、魂が選んできたその性質っていうのがやっぱ見えてくるというか、なのでそれ通りに動いていくと、どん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 その語の要素がなんか開花していくみたいな、なんかそんな感じですかね。あとね、本当にね、この今一人一人、私ってこんな人なんですとか、なんかあの人ってすごいですよねとか、なんかあの人みたいになれたらいいなとか、なんかね、そうやって人と自分と比べてなんか落ち込んだり上がったりとかしてる、まあそれも地球の遊びなんですけど、それもあの正直宇宙から見たら、なんて言うんだろう、なんか、あ、そういうのもやりたかったんだよねみたいななんか自分っていうこのキャラクターも一度きりのものじゃないから、なんかただそれだけって、私も浅井由美子っていうキャラクターを今世80年か90年かそれをやって、もちろんその前もどこかでやってましたし、命をもらって、で多分この浅井由美子が終わった後もまた違うところで違う人生が待ってると思うんですけど、なんかほんとそんな感じで、実は自分も、まあ、ゲームのキャラクターみたいな感じ、あの私 FF? ファイナルファンタジー、なんか昔流行った時に、まあ、今もすごい人気なんですけど、私高校生の時にちょっとハマって、ほら初めにキャラクター設定するじゃないですか、なんかいろんな登場人物がいてキャラクター設定して、あ、なんか今回はこの人、このかっこいい人で、この人は攻撃力強いけど守備力弱いなとか、あ、でもこのこっちのキャラクターは守りは上手だけどなんか行動力っていうか、その突発性がないキャラクターみたいな、なんかちょっと遅いとかあるじゃないですか。もうほとんどそれをその選ぶ立場が宇宙、もともとの私たちの意識で、それをただキャラクターをリモコンでピッピッて選んで、あ、音声、じゃあ私浅井由美子こういうキャラクター欲しいよっていう、ほんとそんな感じ、うん、なんですよ。なのであまりその私もね、不思議なことに、なんかあまりも自分にもそこまで依存してしなくなったというかそう、なので数秘に対してももちろん自分を知る大事なツールではあるんですけど、本当にそのサブテキストみたいな感じですかね。だっていくらいろんなすごい占いを受けたりセッションを受けたり、こんな、ま、年間何万人もなんかセッションしてるなんとか先生から受けました、でその時はわすごいってなんか頑張りますみたいななったとしても、結局日々やってくのって自分じゃないですか。日常の選択なんで未来って。なのでやっぱり、うん、心なんですよね、うん、内なる声というか魂、うん、もうどんな占いより、うん、私も数秘術たまに見返して、なんていうのかな、すごく楽しむことはありますけど、しどんどん自分のこと分かってくるしね。だけど普段って忘れてるし、やっぱ普段ってやっぱ自分のここに聞くっていうのをすごくやってるので、でここに聞いて、じゃあゴーサインは何かって言ったら、やっぱポジティブな感情が、あれなんで、その選択する上で、ゴーだったらポジティブ前向きな感情、ノーだったらネガティブ感情が湧くっていうのが、もうそれもルールとして持ってきてるので、本当それに従っていくだけなんですよね、うん、そう。だから数秘術もまずは自分を知るツールであったりとか、人の知ってすごく人間関係が本当に良くなったりとか、やっぱ相手のことも上の視点から見れるようになるっていうのかな、
今までは あの人ああいうところが死に苦手なんだよねとか、家族とか特にそう、腹立つみたいな。だけどその相手の数比を知ることによって、なんかすごくなんていうの、マイルドに見れるというか、あ、そうだよね、こういうところあるもんねっていう感じで、本当に宇宙の視点から見れるようになるので、それはすごくいいツールの一つだと思ってますけど、やっぱ今の世の中ってやっぱそのブームなのか、スピリチュアルの占いとかちょっと依存してる方も多いなって思っていて、カウンセラーやってても悩んでる人ってすごく多いんですよ、うん、なので結局その自分軸、うん、自分のハートに聞く、つまり自分への信頼なんですけど、うん、そこも私は同時に、うん、あ、これは、うん、私は伝えていくことというか、うん、そんな感じで思ってますかね。で、何の話してたっけこれ一人で喋ってたらまとまりがなくなってくるてな感じで、今日はそんな感じでやめます。じゃあ、はい。で、あ、私今年から数比鑑定士の育成講座も始めてまして、もし興味ある方いたら声かけてください。あとセッションもやってます。うん、結構ほんと数比ってニュートラルに見れるので、なんだろう、やっぱ中にはね、涙される方もいらっしゃるし、結構インナーチャイルドが癒されたりとか、うん、なんか、まあ、チャネリングも入ってチャネリングも取り入れるというかやってるので、結構深い部分まで今はセッションできるんじゃないかなって、うん、結構自負してますんで、もしよかったら、はい、遊びに来てください。あのオンラインでもご希望の方にはやってますんで、はい、ではそんな感じで、バイバーイ。